元気が出る一発が俺ガツン。うるさいうるさい。大親友だったんだよ俺前日と。いやお前誰にから構わず大親友って言うじゃん。相手そう思ってないからお前から言うとただのさその寂しい人間になるからお前言わない方がいいよ大親友。すごいな。台本ありますか？台本あるんですかね。ルービックキューブは何色？何色？緑が一面、黄色が一面、あと2色なんですか？赤、青、アロハシャツ。どうですか？2減ってるんですけど、何してんのマジで。痩せないでって言ってた。マヤネさんがね。もう言ってたし、痩せないでーって言ってたな。痩せないで。2人とも素敵な二人ですね。一人だもん。どこがなんマジで。こんないじり方ある？どこいじってんの？おい、2人ともキングオブ一重なんだからこっちは。新しい。むちゃむちゃいじってきてきたやん急に。ガツン。あれはす。今ので登録者見てる人4人ぐらいいたよ。